どうも、カスタマ編集長です。明日のオープンキャンパスのために車を洗車したよ。そして大掃除をした後、ちょっと時間があって暇だったので、このように使ったパテカンたちを溶接してみたよ。いやいや、すでにもう片方が同じぐらいの長さになっているよ。これは驚きだね。おじさんももうびっくりだよ。どうしてそんなに大きくなっちゃったんですか？なんでよもう。次回のカスタマイズ化は、先生パテを頼む、パテカンさらに伸びる、ドアノブ壊すの3本です。来週もまた見てくれよな。じゃんけん